まあ、200は宇佐に敗れましたが、100は得意の種目。そうですね、表情は負けられないでしょう ね、 そうですね、非常に険しい表情してましたね、はい。まあ、逆に宇佐にとりましては5冠を狙っていますが、この種目が一番難しい種目です。3コースが韓国パクミソン、4コースインドの PT ウシャ、5コースにフィリピンのリディア・デ・ベガ、6コースタイのラタジャイ。ベガかラタジャイかウシャかミソンか。ゼッケン142番はタイのラタジャイ。この人準決勝では最もいい走りを見せていました。タイは伝統的にスプリント種目は強い種目です。スタート2回目、女子 100m の決勝、大会記録11秒76は5コースのリディア・デ・ベガ。スタート2回目、女子 100m の決勝、日本選手はいません。今度は綺麗にスタート、パクミソンコースタートを切った。ウシャ遅れている、 50m に勝った。パクミソン先頭だ。ベガ出てきた、ベガ出てきた、ベガ先頭、ベガ先頭、ウシャ追ってきた、ウシャ追ってきた、ベガ勝ちました。勝ったのはリディア・デ・ベガ、2連勝。そして第2位に PT ウシャ、ウシャ敗れました。そして3位には韓国のパクミソン、見事に2連覇を飾りました。フィリピンのリディア・デ・ベガ、いや強かったですね、はい、ウイニングラン。手元のタイムで11秒54ですから、大会新記録。やはりこの種目は負けられませんですね、負けられませんね、はい。しかもですね、タイムが11秒54ですので、ね、はい、これは本当に立派な記録です。そうですね、はい、前回のニューデリー大会に勝った時にはですね、その後金メダルというね、はい、映画を作りまして主演をしたそうなんですが、今回勝ってまた映画作りますかね。そうですね、今度はパート2で作らないといけないと思うんですけども。そうですね、はい、しかし勝ってからも表情を変えてませんので、相当このね、ええ、期待感と言いましょうかね、プレッシャーはきっとあったと思いますが、まだ表情変えないんですよね。フィリピンのリディア・デ・ベガがインドの PT ウシャの5冠を一つ阻みましたね。やりましたね。トップザウシャはフィリピンのリディア・デ・ベガでした。